はい、どうもぼっちです。今回も動画をご覧いただきありがとうございます。今回は IT 系一人社長の給与明細公開ということでやっていきたいと思います。本日もよろしくお願いします。はい、自己紹介ですが、私は年齢40歳、社員が自分一人の IT 系ミニマム合同会社を経営しています。家族構成は4人家族で、奥様39歳、一般企業で保健師をやっています。長男と次男は小学校の5年生と2年生です。それでは本日のお品書きです。IT 系一人社長の給与明細公開ということで、まずは合同会社役員の給与の決め方について、続いてぼっちの給与明細、最後にまとめの順でお伝えできればと思います。今回の動画で40歳の IT 系一人社長の毎月手取り額が分かりますので、ぜひ最後までご視聴いただけますと嬉しいです。それでは本題に入ります。はい、まずは役員報酬の決め方についてですが、まず私ぼっちは社員が自分一人の合同会社というものを経営しております。合同会社とはどんな会社というところで、皆さんあまりご存じないかと思うんですけれども、出資者イコール経営者、つまり会社の所有者イコール会社の運営者という形になります。株式会社の場合は株主と経営者が分かれているケースが多いですよね。そして出資者全員が有限責任という形になります。これはどういうことかというと、会社が債務超過などで倒産してしまった場合、その責任の範囲は出資金の範囲内に収まるというのが有限責任という形になります。逆に負債の範囲が出資金の範囲に収まらない場合は無限責任という形になります。この有限責任であるというのは株式会社と同じですね。株式会社が倒産した場合も、株主は無限に借金を負うということはありません。持っている株価が紙くずになってしまうというところで責任の範囲は決まっています。次に、合同会社の役員の役員報酬はどうやって決めるというところですが、毎事業年度の最初の3ヶ月以内に社員総会を実施して決定します。そしてその内容を議事録として残します。合同会社でいう社員というのは役員のことになりますので、社員総会というのは株主総会と取締役会を足したようなものになります。私の場合は社員、役員ですが、これは一人なので私が自由に決められることになります。私の会社の場合、1月がその期のスタートになりますので、1月から3月の間に役員報酬を決定し、議事録に残しています。また金額ですが、その年の売上状況を予想して適切な額に設定する必要があります。次に、合同会社の役員報酬と従業員給与の違いについてお伝えします。まず従業員給与ですが、基本的にどのように支払っても全額経費計上可能となります。毎月の給与が変動したり、ボーナスで支払うなども全額経費計上 OK です。次に役員報酬ですが、その年度毎月定額であることで経費計上可能となります。なので役員にボーナスを払っても経費に計上できません。これはどういうことかというと、例えばその年だけ売上がガーンと上がった時に、役員報酬で自由に経費計上できてしまうと、法人税の取りっぱぐれになるため、このような仕組みになっています。なので、役員報酬は毎月定額であること、これが経費計上の条件となります。はい、それではここからは、私の給与明細について見ていきたいと思います。まず私の会社の給与支給日ですが、こちらは毎月15日となります。
これは今取引している取引先の入金日が毎月5日のためその10日後と定めています。で、私の給与明細ですが、毎月月初に契約している税理士さんが給与明細を作成し送付してくれています。こちらは作成料は顧問報酬とは別料金で支払っている形になります。はい、それでは私のある月の給与明細を公開していきたいと思います。はい、こちらが私の給与明細になります。まず支給のところですが、役員報酬として75万、こちらは先ほどご説明した通り毎月定額でこの金額になります。続いて控除のところですが、私は厚生年金保険料を支払っています。一人ぼっちの会社ですけれども、ここは、個人事業主の方とは違うところになります。個人事業主の方は厚生年金保険料というものがありません。そして会社員の方と違うところは、雇用保険というものを私は支払っておりません。私はどちらかといえば雇用する側の人間ですので、雇用保険料を支払うことはありません。というか雇用保険には入れません。で、控除額の合計が177,495円となります。そして差引支給額合計が572,505円となりました。まあ、これを見て多いと思うか少ないと思うか、感想は人それぞれだと思いますが、現状はこのような形になっております。さあ行くぞ。はい、それでは本日のまとめです。会社役員の役員報酬は従業員給与より税金的な面で厳しいです。しっかりと期中の売上予想をし、役員報酬額を設定する必要があります。一人会社の役員報酬はいかに自分が稼ぐか次第です。私ももっと社会に価値を提供し、その対価をいただけるように稼ぐ力をつけていきたいと思います。よろしくお願いね。このチャンネルでは引き続き老後資金、教育資金、住宅資金のために節約、貯蓄、投資に奮闘する40歳おじさんのリアルな実態、皆さんに使っていただけそうな情報を発信していきます。もしよろしければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは次回またお会いしましょう。ではまた。